お主のふりをしてキャンと暴れているようだ。けしからん。おいらのふりして許せない。あ、僕の盗まれたドラゴンがある。今がチャンスだぞ。懲らしめてやれ。おいらの偽物ドラゴンを返せ。バレたら仕方ない。お前たちキャンと取り返せ。突撃。取り返せ。私の盗んだものが。逃げるね。みんなありがとう。なんだ、おいらメロンパンダちゃんか犯人かと思ったよ。メロンパンダじゃない。